ゆけい。さ、ヤマタの森のニエヒメゼロ超絶。今度はいけるよ。もうね、わかりましたよ。あのマガタマをとにかく壊すと。はい。マガタマを壊す。あれ。はい、ダメだれー。ダメだれですね。マガタマを壊す。マガタマを壊す。マガタマを壊す。何回言うんだ。わかった。マガタマを壊す。いきますよ。マガタマを壊す。こいつがね、厄介だからね。オッケー。素晴らしい。これなら勝てるな。いや、ウォッカゲーだな、ウォッカゲー。今回もウォッカゲーですね、これは。で、マガタマを最優先で、倒していく。壊していく。壊していくと。で、ブロックが上がってきちゃうから、無理せず、こっちは横だね。こうか、このやりか。はいはいはい。お、2体とも出すか。あ、1体だけか。で、ここはね、ちゃんとしっかり狙わなきゃ。よいしょ。よし。これ、であれば、大体は。プニが倒せてないな。あ、倒した。あ、オッケーオッケー。すごい！ホーミングすげえ優秀だな。これは勝てそうだ。2戦目だからね。2戦目にしてこれなら、普段の俺に比べると、とってもいい方ですよ。うわ、リンツー強っ！ちょっとリンツーいいわ、ここ。ちょ、リンツーやっぱね、いいわ。うるさい。リンツーいいわ、じゃないよ。ちゃんと喋りなさい。リンツーいい。ペニーを倒す。でも蘇生してくるからな。蘇生してくんだよ。まあ、ここまで倒したら多分もうね、クシナダでいいですよ、もう。それわかるわ、そんな。そんなわかる。そんなわかる。ちょっと、ここはうまく、ちょっとうまく与えられないな。これ入れんのかな。入れる気がしないわ。あ、やっぱそうなるよね。いや、これするぐらいなら、あ、そうそう、あ、当たんないんです、結局。そう、これするぐらいなら直接狙っちゃった方がいいなって思ったの、今。まあ、ハートは1個だけにしてんやな。ハートは1個だけで。まあ、両方取っちゃうね。うわ、でも弱点にチェガラ。すげえ、すげえ量いったな。まあ、この友情コンボが封じられるのが相当きついね、これね。縦の方がいいかな。まあ、でもそれなりの、いや、これ友情コンボを封じられるからこそリン2が意外とダメージを入れやすいのかもしれないな。そういう感じなのかな。これも倒しに行こう。うん、入れやすいよね、ダメージを比較的。これで決まって、いや、意外とここはそんな難しくもないんだよね。やっぱ貫通だね。オール貫通の方がいいね。これでも、最終面で全部カチカチとか出てきたらどうしたらいいんだろう、俺。それちょっとマジ困るよ。入れるかな。これ入れないな。無理していかなくていいと思う。こっちだ。こっちだ。確実に行ける方に行った方がいい。ういうい。で、こっちは緑のマガタマを。マガタマダメ。オッケー。これだけできれば上出来でしょう。うわ、入れるわ。オッケー。素晴らしい。いや、強えな、超強ホーミング。超強貫通ホーミングかな。強え。直接叩いた方がいいんだよ。叩くというか。シャキ、シャキ、シャキ。あ、両方取っちゃった。贅沢な使い方したな。こうかな。直接、直接行って。よしよしよし。もう無理せず直接行った方がいいわ。上から。全員に当てたい。リンツにも当たれ！よし！いいねー。いや、強いウォッカ！
封じられなかったら強えな、これ。アバロンシステムとかわけのわかんないこと考えない方がいいですね。アバロンシステム禁止だわ。よし行こう、ボス戦。いやー、いいなー。リン2すげーいいわ。とりあえずは、マガタノから壊す。これ多分1回で壊れてんの？お、1回で壊れてる！恐ろしい！恐ろしい！どうする？プニー優先かな？いや、プニーじゃないかもな。こっちかも。こっちから行こう。あー、でもこれ友情コンボ封じられてるから、プニーからだったな。いろいろ後悔することが多いけど。待って待って。いやー違うんだ、スプリッツァーをホーミングで攻撃してるし、プニーの方が火ダメージがでかいのか。でも、スプリッツァーを倒した。よしよしよし、これだけできれば。あー、どうなんだろう、これ。うわ、これどうなんだろう。ストライクショット、打ってみます。いけ！鍛え上げし技と力。どうなるんだろう。おお、弱点に当たればな。遠いもんな。ホーミング合戦じゃん。ホーミング合戦みたいになってるのか。これで取りたいよ、ハートを。うわ、ハート取りてー、ハート取りてー、ハート取りてーよ。ハート取りにくいんだよな。打っちゃっていいかな。ちょっと死ぬより打っちゃった方がいいと思う。打って確実に。うわっ、あぶねー。え、なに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 なんて言ったの今。よかった、打っといて。でも大丈夫、でもこんなにいきなりストライクショット消費してますけど。ここっすね。アバロンじゃないのかな、ここ。なんか地雷あんま出さないですね、これ。よくよく見るとあんま地雷出さないですね。えげつないほどのワープは出すけどね。あ、これ往復だね、絶対往復。こうして、これでいいっす。うーわ、強っ強っ。で、これでリンツに当たれば、よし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 。金ハートにしたいな、金ハートにしたいな、金ハートにしてくれ、取るなよ。よし、おいしい。これ、最悪取れないかも。ハートください。ハート取って。まあいいや、大丈夫だよ。さあ、あと2ステージか。まあ落ち着いてやれば。こう、マガタマ優先だよね。リン2なら一撃で倒せば。マガタマと、はい、ガイアを安定的に倒して、意外とロックされないな。こっちはプニを倒す。プニを優先的に倒して、よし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 、順調順調。上田のスプリッツァーだな。スプリッツァーを倒して、はいはいはい、いいね、順調だね。うわ、でかっ。ガイア、ちょっとこれは見逃せない、見逃せない威力だね。ガイアもしっかり倒そう。はい、もう雑魚処理をしっかりさせました。うわー、出られないのか。これはあえてゲージを外す作戦だね。で、なんかあの、なんだ、ウォッカの、右下のウォッカと、あれに当たれば。いけ、そこが、まあ、いいか。出ただけましか。ストライクショットか。いなか。多分ね、地雷回収だね。いや、地雷回収は次のウォッカでするか。
こうかな。これでいこう。これで、これでいこう。うわ、ちょっと、寝かせたつもりなんだけど、なんで？やばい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 。地雷回収と思ったんだけど、地雷回収しきれんの？ちょっと危険だな。アバロンシステム行こう。アバロンシステムを打つと逆に威力が下がるってことない？そんな気がするわ。これで行こう。行け。アバロンシステムだったか。大丈夫か。これで倒してくれ。よし、抜けた。スサノオ様はイズコにいますね。スサノオ、あれだからね、ヤマタノロチを倒してスサノオが出てくるからね、っていう豆知識を披露してる場合じゃない。辛いな。ストライクショットは打つ、間違いなく打つ。打つけどリン2でやる。下、右下はリン2でやる。上だな。上をこうですね、この角度で当たれ。たまに、あ、たまに当たんない。おっとっと、ちょっと待って、たまに当てるつもりだったよ。たまに当たらなかったね。こっちの、こっちを壊さんと。うわ、危なかった。かなり危なかった今のは。そっか、アバロンか。こうだ、弾を壊せ。よし、よしよしよし、これでなんとかなるかな。いや、この人のストライクショットも信用できないんだよな今な。なのでこうですね。一回シャキッてして戻ってこれればいい方なんだよな。これで確実にいこう。よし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 。どうかな。プニ倒せるかな。こうだ、これでスプリッツさんも倒したいでいける。よしよしよし、雑魚処理ができた。ご処理できた。ハートも出た。勝てそうだけど、もう割り取った方がいいんだ。ハート取ろう。ハートをください。よし、ハートもらった。いけそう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 。アバロンシステムは絶対打てない。打てないねこれね。アバロンシステム打てねえじゃんこれ。でもアバロンの友情が強力だなこれな。よしよしよし、いけいけいけ、削ってしまえばよかったな。まあいい、これで終わりだ。とどめだ、くらえ。オッケー、あとドロップしてくれ。ドロップして、意外とイザナミゼロとかから考えると結構簡単かもしれない。まあモンスター揃ってるっていうのがあるか。さあ、どうでしょう。痛い、オッケー、オッケー、いいね。いいぞ、俺にしては上出来だぞ。いいですよ。いやー、よかったよかった。いいモンスターがいたから。結構貫通だね。貫通のワープですね。リン2いいわ。リン2よかった。はい、というわけで、ヤマタの森のニエ姫、クシナダゼロ、進化してきました。こちらがスイダスですね。恐ろしいね。神キラー。なんか、イザナミはダメだっていう噂聞いてたんで、イザナミ入れてなかったんですけど、やっぱダメだったんだね。神キラーついてるもん。で、聖騎士キラー。いやー、これで、あれですね、アンチブロックがついてるんだ。アンチ重力バリアで、聖騎士キラーでしょ？いや、これはもう、決まったよね。ヤマトタケルに連れて行こうってことでね。いやー、でもパワー型だからね、遅いのか。で、トライデントレーザー L。
なんか友情コンボがちょっとプラズマでなくなったってのが悲しいですね。でもストライクショットにちゃんとプラズマあると、スピードがアップ&触れた味方との間にプラズマを出すですからね。どうなのかね、これはスピードがアップするとしか書いてないんだよなぁ。まあ、キラが2つあるからね、キラが2つあるんで多分今後使う場所は多分多くなりそうだとは思うんだけど、なんともだなぁ。で、相変わらずアジン族だということですね。まあ、属性は変わるような気はしないですけど、某バハムートさんとか変わってますからね、ステージだとね。こいつ何族になったのみたいになってるから。で、パワー型なんでやっぱり攻撃力がこれは高いのかなと思いきやのゲージが入っていない時は3万いかないぐらい、3万ちょいいかないぐらいなんですね。ただゲージが乗ったら3万何本になるんですかっていう、ゲージで一気にこうすげえ攻撃力上がるんだって話は別なんだけど、どうなのかな。ヒットポイントもまあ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 2万4千ちょいですね。まあ平均的な2万4千ぐらい、うん、的な感じだね。で、スピードはスピード型のもう平均値なんでしょうね、これも。使ってみないと何とも言えない、本当に。毎回なんかこう、ステータスだけ見るとなんか微妙だな、みたいに思うキャラでも、使ってみると意外と、みたいな、とこがあるのよ。まあ、それがね、今回僕がこのパーティーで使った、リーン2だってそうなのよ。リーン2すごい働いてたよね。爆発があるのとこのエナジーサークル M。これかなり良かった。あとワンパンであの、マガタマを壊せるとことか、良かったよね。なんで結構、活躍したな。でもなんだかんだ言ってこの人なんだね。うん、ウォッカ。うん、この人なんだ。ウォッカ。ほんとウォッカっすね。ウォッカゲーでしたね。でも、リン2な。リン2、ここでパワー型が生きてくるってこういうことだっていうのがね、はっきりしましたね。ああやってもう、なんだろう、アビリティじゃない、友情コンボが封じられた状態でね、まあ、直接殴りに行くんだったらパワー型なのかなっていうのは、今回ちょっと感じましたね。うん、っていう感じでした。はい。まあ、参考になるというよりはもう完全に、ブリクリアできましたよ動画になってますかもしれません。ブリだって。無事ね、無事クリアできました動画になってますけど。はい。ご視聴いただきありがとうございました。この後紹介したいと思います。ではまた！ご視聴ありがとうございます。今回の動画はいかがでしたか？よろしければコメントで感想を教えてください。あと、チャンネル登録はお済みですか？チャンネル登録をしておくと、最新動画や過去動画が探しやすくなりますのに、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。パソコンの方はこちらのボタンをクリック。スマートフォンの方はこちらをタップしてみてください。Twitter とニコ生とかもやってますので、興味があればチェックしてみてね。チャンネル登録してくれないと、お仕置きだべー。